い、ということで皆さん、今緊急で動画を回してるんですけど、今回もやばいです。あ、どうも、キャステでーす。ちょっと実写の画面になってね、今ちょっと分かったことなんでね、すぐカメラを回してます。なんと、ケナ太郎、体調不良になりました。パチパチパチじゃない。パチパチパチじゃないよ、今回は。で、今なぜね、これが緊急なのかというと、シンプルに、明日の動画がありません。はい。まあでも最近ね、ケナ太郎も見てください。チャンネル登録者92,805? ほら、登録者10万人のためにね、めっちゃ頑張ってたからね。まあ学校も行きつつね、YouTube もしつつ、多分大変やった、やろうと思うんですけど、まあちょっと動画がないので、今回はちょっと、パッとね、思いついたんですけど、スペシャルゲストを用意しました。今回ね、そのスペシャルゲストとね、スペシャルなゲームをね、今からゲーム実況やっていくので、皆さん最後までぜひ見ていってください。はい、ということでやってまいりました。おぉ、すごいね、このゲーム、カズキくん。カズキだぜー。お願いします。初めてなんだけど。どうだ、俺のハンバーガーか。ハンバーガーか。ちょっと今日はね、ケナ太郎がいないということで。何これカズキくん、これすごいね、レゴじゃん。レゴの世界じゃん。そうだぜ。このゲームはレゴ 2K ドライブって言って、ただのレゴじゃなくて、レゴを使って車を作ったり、実際にレースがしたりできる超面白いゲームなんだぜ。あ、どこ行く、どこ行くの、どこ行くの。ちょ、操作まだ慣れてないんだから。カズキだぜって見えるけどさ。あ、やばい、ごめんなさい。事故りまく、すげえリアルだ。カズキ、なんでそんな運転うまいの。俺はこのゲーム大好きだから毎日やってんだぜ。そういうことか。ちょっと待って、カズキーどいだーまあでも、ケナスユ君のその車、初心者用の車だから、まだ自分のオリジナルの車じゃないぜ。これそうなの、最初の車なの。見て見て、でもすげえ、ほら見て、飛んだり。なかなかやるぜ。おお、すげえ。もっと速くてかっこいい車に乗りたいだろ。確かに乗りたい。あ、待って、ここになると変わった。場所によって変わるんだ。そうで、もっと速くてかっこいい車に乗りたかったら、自分で車を作るんだぜ。自分でこれ車も作れんの。そうだぜ。おいだカズキ、じゃあ早速その車作るやつ作ってからさ、やってみたいんだけど。いいぜ。やる。ガレージに集合だぜ。ガレージ、はい、わかりました。ガレージ行きます。あったあった、カズキ、これガレージってやつ。そうだぜ。ガレージを押して、作成ってボタンある。あるある。でも俺一応新マシンね、ちょっとチュートリアルで作っちゃったんだよね。あ、そうなのかだぜ。でも新しく作った方がいいぜ。これが一応色変えただけだけど、じゃあ新しいの作ります。あ、これストリート、オフロード、水上。水上もあんの。水上っていうのはさっきのあの水とかに入った時。そうだぜ。で、オフロードはさっきカズキもやったやつか。ストリート、じゃあストリートで作ろうかな最初。来た。お、すごい、なんかいろいろ種類出たけど、この中から選ぶと。そう、全部で350種類あるんだぜ。そんなにあんの。350種類のブロックから選んでいくと。そうだから、思いつくままに自分だけの夢のマシーンが作れるんだ。カズキ、俺はだからじゃがいもの車だって作れるんだぜだからなんかさっきあんなハンバーガーみたいなやつだったんだカズキ。そうだぜ。ということで、じゃあまあ最初決めていくか。最初どれにしようかな。これにしよう。ストレート&ナロー、ちょっと普通っぽい感じで。きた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 。こっからか。こっからが難しいってわけね。カラー決めれるのか。じゃあ俺はケナソイだからやっぱね、黄色にしていこうか。じゃあ俺は今日ケナ太郎がいねえから、ケナ太郎の弁も考えて青にするぜ。まあいや、ちょっとつけていくか。いっぱいテーマ決めて作ろう。カズキは、俺のテーマは超スピードスター。超スピードスター。じゃあ俺は黄色バナナカーを目指そうかな。うお、いいぜ。楽しませてくれだぜ。よし、じゃあちょっと早速制作していきましょう。はい、ということで皆さん、ちょっといい感じになってきたよ。できたんじゃないこれ。バナナっぽくないけどちょっともうちょい改造しようかな。もうちょっと改造してから。おお、すごい、これ回るんだこのアンテナ、楽しい。ちょっとまだ下手くそですが、ちょっともうちょい改造して、あのカズキの車に負けないフィジカルをつけようかと思います。ちょっとごっつくしたいね。もっと体当たりしても勝てるようにちょっとごっつくします。
はい、ということで皆さん長らくお待たせしました。ちょっと倍速で作ってる風景は映ってるかもしれないんですけど、僕のマシーン完成しました。ちょっと初心者だから許して、思うがままに作ったらなんかこんな感じになりました。ケナ太郎カラーの水色もね、最後ちょっと入れちゃったりして、なんか強そうじゃない？めっちゃ当たっても負けなそうな車になったんで、これでちょっと実際オープンワールドね、カズキと入ってやっていきたいと思います。よーし、はい、来たけど、あれカズキどこ行った？後ろだぜ。おいたいたいた、なんかすごいカズキの、なんかでもさっきね作ったやつできなかったんでね、今こんな感じになって、あれなんかカズキすごいね顔が。キナスイ君、こっちこっちこっち来るぜ。はいはいはい、キナスイ君に見せたい場所があるぜ。何？いや、ここ来るぜ。おー、プールに入っていいの？コートになれるんだぜ。よいしょ。あ、ほんとだ。え、あ、なんか、あ、使っちゃった。なんだ、なんか、あ、ビリビリさせちゃった。すげえ、ちょっと俺とやんのかだぜ。お、ちょっとレースしようぜ。そうだ、これなんか、いや、ここでやるんだ。なんかこれどこだぜ、レースあるらしいよ、カズキ。実際に世界中のプレイヤーと遊べる。お、カップ戦の話かだぜ。カップ戦？うん、カップ戦っていうトーナメント形式のオンラインで友達と一緒にプレイできるレースがあるんだぜ。へえ。やりたいかだぜ。それ勝負する？ちょっといいぜ。やるか、じゃあ。あったあった、カップ戦、これか。マップ選べる、ランダムレースにするか。ランダムだぜ、当たり前だぜ。難易度 CBAA だぜ。 A 引くの？難易度 A やなくて、ちょっとやっぱ B ぐらいにしとこうよ。初めは B だぜ。なんだ、 B でいいんかい。これで俺たちと同じ実力の人らと戦えると。最初はそう。ちなみに、うん、俺は自分で組み立てたマシーンで対戦することもできるし、ああ他のレーサーが組み立てたマシーンも横で見ることができるから超面白いんだぜ。確かに。本当だったらオリジナルの車で行きたいんだけど、今日はまだ俺たちの車審査中だからな。確かにそうだね、ちょっとまた今度やろうよ。ちなみにこれ最大6人のプレイヤーがオンラインで参加して、広大なブロックランティアで同時にレースをビュンビュンビュン。はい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 、わ、見て見て、なんか水もあったり、なんか普通の道もあったり。ちなみにケナスイ君、はい、俺の友達として負けたら本当にもう縁切るからだな。なんでだよ。ちょ、作ってる人の見たいな。公認実況者になりたいんだぜ。レゴ 2K ドライブの。てかすごいよ、みんななんか、お、アイテムゲットした。いいぜ。ロックオン、ミサイル発射。いいね、俺に当たったぜ。あ、やべ、なんか当たっちゃった。ふざけんなだぜ。やべ、なんかすっごい妨害される。妨害も含めてレゴ 2K ドライブだぜ。あ、このターボ使っていかないといけないか。え、カズキ今何位？俺は今4位だぜ。やるな、ちょっと難しいなこれまだ。ちなみにシフトキーで、あれができるぜ。ドリフト？ドリフトができるぜ。オッケー、やってるやってる。いいよ、だいぶ落ち着いてきた。あれ、カズキ抜いた。逆走しまったぜ。バカなのか。やべ、なんか、よし、3位。最悪だぜ。よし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 、やばい、なんか速いやつ来た、すっごい速いやつ来た。うわ、なんか攻撃来る、来た。今何位だぜ？ 5 位になっちゃった。おお、やるぜ。うおーらー、よし、俺は一気に3位だぜ。これ結構ポンポン変わるね。ほら、順位を見るぜ。カズキ1位になってる。当たり前だぜ、誰も俺に勝てるわけがないぜ。すごっ、ほら、ほらだぜ。うわどうした、どうした、1位？1位だぜ。ほんとだ、1位だ。俺、くっそ、4位だ。なるほど、なるほど、こんな感じなんか。でもちょっとわかったわかった、やり方。もう一回行くぜ。もう一回行こう。来た来た、カズキ来たよ。ああ俺ら、自分の、急に自分のやつで。てか待って、俺のカートとカズキのカートだけでかすぎだろ。先に行くぜ、フライングケナ太郎号、行くぜ。オッケー、オラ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 、行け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 。おー、進むぜ。オッケー、負けてらんねーぜ。早いな、みんな。危な、なんか来た。あ、ケナ星君俺の前にいるぜ。よし、来た来た来た、俺らの作ったカードが来た。フライングケナ太郎号、
これね、アイテムみたいなの取ったらアイテム当てれるからね、ロックオンさせて。よし、ロックオンしたよ。当たった当たった当たった。こんな感じこんな感じ。ロックオン、おーい、バイバイだぜー。あ、なんか雲に食べられたぜ。雲に食べられた、絶対俺だ。おらおい、カズキ、俺なんかやばい、プレートだけになった、プレートだけになったって、ふざけんなよ。俺は1位だ。プレートだけで勝てるほどこの世界は甘くないぜ。よしよしよし、あれ2位だ。カズキお前、俺が1位だ。カズキお前1位だな。はい、バーン、飛んでけ。うあれカズキ1位、1位だぜ。カズキ絶対狙ってやる。おら、やばい、2位になっちまったぜ。よし、なんかけなだろうぞ。なんかちっちゃくなった俺。やばい、なんか弱くなった、ちっちゃい俺、体が爆発して。弱いぜけなだろう。またなんか爆弾食らった。けなせんくん、まあ3位じゃねえか。くっそー、ゴール3位か。フライングけなだろう号が大凶だぜ。うえー、でも自分の車使うの楽しかったな。最高だぜ。はい、ということで皆さん負けました。いやー、よかったね、最後使えて自分のマシン。でも俺はもう何試合も何試合もやってたけど、初めての割にはけなせくんめっちゃ強かったぜ。お、マジでありがとう。いやでもまあプレイしてみた感想やけど、これいろんなパーツさ作ってさ、自分好みのマシーンにさ作れるから、これもしかしたらさ、もっとなんかいろんな可能性があるってことよね。俺最近土曜日と日曜日はカスタムを作るので時間がなくなっちゃうんだよ。俺も1時間2時間ぐらいかけたからな、あれ作るのに。やばいぞあれ。はい、ということで今回はキャットがね体調不良でちょっと動画出れないということで、カズキと一緒にねレゴ 2K ドライブというゲームをね一緒に遊んでいきました。こちらのねゲーム概要欄に詳細あるんで、皆さんぜひチェックしてみてください。もし入れた方はね、フレンドけなそゆに送ってくれたらフレンド慣れたらなるので、皆さんカズキだぜとけなそゆにフレンドお願いします。けな太郎にもやらせるから、また動画で会おうぜ。ではまた次回の動画でお会いしましょう。おつゆカズキカズキブーン。そういう終わり方なんだ。